ティラミスでいます。ティラミス、はい、みんな大好きティラミス。そうですね。やっぱり一番人気な、一番人気ですね。今日はなんかホールを取るんですか？ホールを、はい、こっちまで進出予定で、なんか横切った隠れられてないんですけど全然一つ目のレシピが出てからなんか結構セミフレットを頼まれる率が高くなって、まあ確かにこう想像つかないっていうのもあるよね。カルボです。そして会いたくなるっていうループ。お願いします。はい、今5名のオーダー入ってました。お願いします。ジョーさんすいません、8択サラダ出してもらっていいですか？これでか、それこれ8、はい、じゃない、2択パラパラしました。いいです。はい。
メニューのご説明させていただきます。パスタとリゾットとお肉料理がございまして、全てランチセットとなっております。前菜とスープとサラダとドリンクが全てついてまいります。ドリンクこちらからお選びください。追加料金でこちらのドリンクもお選びいただけます。またお決まりになったらお呼びください。失礼します。